This is a painting painted by Antonio Campi entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. Passion means great rage. But why was Jesus Christ so angry? The person in the lower center is Jesus just before being crucified and executed.Leonardo da Vinci, on the other hand, painted a sketch entitled The Battle of Anghiari. Have a look below this picture. It depicts a person trampled on a horse and bleeding from his head. A stigmata is also drawn on the right hand of this person. In other words, it means thatThis person is Jesus who was crucified and executed. So, have a compare Jesus by Antonio Campi with Jesus by Leonardo da Vinci. The contours of the face, the slender face and the sharp chin are very similar to each other. Or I can't find the difference between the two faces. Faces are judged to be the same when there is no difference. In other words, both of these two Jesus are judged to be the same to each other. Apart from that,Jesus in Antonio Campi's painting is somewhat sloppy and undignified. Also, Jesus in Da Vinci's painting is trampled on a horse. Are these two Jesus really Jesus, the Son of God?By the way, Antonio Campi drew the planet Jupiter exactly like a photograph in the picture. Leonardo da Vinci also, on the other hand, portrayed the panoramic landscape of Mars as accurately as the photograph. Please see for yourself and judge the fact for yourself. In other words,These two paintings were not drawn by human Antonio Campi nor Leonardo da Vinci. In other words, these two pictures are the messages that the God above them wrote to humans. Then, the next question is that,
why the God left these two paintings on humans. The two Jesus depicted in these two paintings, as I said earlier, are somewhat sloppy and undignified. Why did God draw such Jesus? The reason seems to be very simple. This is because Jesus depicted in these pictures is not Jesus, the Son of God. Shammah's Jesus had already been killed before being crucified and executed, as evidence in Michelangelo's The Entombment. Then, both Jesus in the Secret of the Passion of Jesus Christ and the Battle of Engedi are the replacement Jesus who are executed in place of Shammah Jesus. It means that these are Jesus who was killed as a replacement by someone. Yes, these Jesus are a poor man who was killed as a replacement. Now, you already know. You already know why Jesus Christ was so angry. That's why this painting by Antonio Campi is entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ. これはアントニオ・カンピが書いた The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの劇場あるいは激怒の秘密と題された絵画です。 Passion というのは劇場という意味ですが、大激怒という意味ですが、なぜイエス・キリストは大激怒したのでしょうか。中央下の人物が十字架にかけられ処刑される直前のイエスということになります。一方、レオナルド・ダ・ヴィンチは The Battle of Angeri、 アンギャリの戦いという絵を描いています。この絵の下を見てください。馬に踏みつけられ、頭から血を流している人物が描かれています。この人物の右手には聖痕が描かれています。つまりこの人物は十字架にかけられ処刑されたイエスということになります。つまりそのイエスが馬に踏みつけられ頭から血を流しているというのです。まさにありえない絵ということになります。そこでアントニオ・カンピの描いたイエスとダ・ヴィンチの描いたイエスを比較してみてください。顔の輪郭、長細い顔、尖った顎などが大変よく似ています。二つの顔の違いを見つけることができません。顔というのは違いがないというときは同じ顔と判断します。つまりこの両者は、私は同じ顔と判断しました。それは別として、アントニオ・カンピの絵の中のイエスはどこかしょんぼりとしていて威厳がありません。またダ・ヴィンチの絵の中のイエスは馬に踏みつけられています。これら二人のイエスは
本当に神の子イエスなのでしょうか。本当にこの二人の画家は神の子イエスを表現したのでしょうか。ところで先にも紹介しましたように、アントニオ・カンピはその絵の中で惑星の木星を写真のように正確に描いていました。一方ダ・ヴィンチは火星のパノラマ風景を写真のように正確に描いていました。皆さん自身の目でその事実をどうか自分で判断してみてください。つまりこれら2枚の絵画は人間のアントニオ・カンピやレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたものではないということです。つまりこれら2枚の絵はその上の神が人間に書き与えたメッセージということになります。ではその神はなぜこんな2枚の絵画を人間に書き残したのでしょうか。その2枚の絵の中に書かれている2人のイエスは先にも言いましたようにどこかしょんぼりしていて威厳がありません。なぜ神はこんなイエスを描いたのでしょうか。理由は簡単です。これらの絵の中に描かれているイエスは神の子イエスではないからです。ミケランジェロの埋葬の中で証明したようにシャマーシュイエスは十字架にかけられ処刑される前にすでに殺されていました。となるとイエスの激怒の秘密の中のイエスもアンギャリの戦いの中のイエスもシャマーシュイエスの後シャマーシュイエスの代わりに処刑された替え玉のイエスということになります。誰かによって替え玉として殺されたイエスということになります。そうです、これらのイエスは替え玉として殺された哀れな哀れな一人の男ということになります。もうお分かりですね。なぜイエス・キリストが大激怒したか、もうお分かりですね。だからアントニオ・カンピの描いたこの絵は The Secret of the Passion of Jesus Christ、 つまりイエス・キリストの大激怒の秘密という題になっているのです。広志林、浜松シティ、ジャパン。最後にもう一度結論を確認しておきたいと思います。アントニオ・カンピの書いたイエス・キリストの劇場の秘密というふうに訳されている絵画です。 The Secret of the Passion、 劇場ですね、激怒という意味です。この中央下に書かれているのが処刑前のイエスということになります。まあ、こちらをですねじっと見ているわけです。この人物と右のアンギャリの戦いの絵の中に書かれているイエスの顔が同じと判断して良いわけです。細長い顔、尖った顎などが一致します。まあ、顔というのは先ほど見ましたように違いがないという点で同じ顔と判断します。で、なぜアントニオ・カンピそしてダ・ヴィンチはこのようなイエスを描いたかということですね。どこか、まあ、なんて言いますか、全く威厳がないということです。細い顔、尖った顎、鼻ですね、長い鼻、そして小さな小鼻などが一致します。あと細かいところを見ていくとですね、影のつけ方もよく似ているというレベルを超えて同じと私はそのように判断しました。となるとこれら2枚の絵を描いた人物は誰かということになるわけです。まあ、唯一考えられるのはですね、アントニオ・カンピがダ・ヴィンチの描いたアンギャリの戦いの絵の中に描かれている右の人物を真似て描いたということも考えられます。がしかし右の人物に精魂があるなどということはですね、2012年以後の私林博士がですね発表するまで誰も気がつかなかったことです。で、この両者は同じということになります。つまりこれら両者のイエスはですね、哀れにも
まあ、シャマーイエスが殺された後にですね、辻褄合わせのために、つまりは替え玉として殺されたイエスということになるわけです。ですからアントニオ・カンピのこの絵はですね、イエス・キリストの大激怒の秘密となっているというふうに私は結論付けました。いかがでしょうか。十字架に貼り付けられ殺されたイエスはまさしく替え玉だったということになります。アカデミー write about Picasso's Guernica as follows. This painting is not easy to decipher. Everywhere there seems to be death and dying. As our eyes adjust to the frenetic action, figures begin to emerge. On the far left is a woman, head back,screaming in pain and grief, holding the lifeless body of a dead child. This is one of the most devastating and unforgettable images in the painting. To her right is the head and partial body of a large white bull, the only unharmed and calm figure amidst the chaos. Beneath her, a dead and wounded man with a severed arm and mutilated hand clutches a broken sword. Only his head and arms are visible. The rest of his body is obscured by the overlapping and scattered parts of other figures. In the center stands a terrified horse, mouth open, screaming in pain, its side pierced by a spear. On the right are three more women. One rushes in, looking up at the stark light bulb at the top of the scene. Another leans out the window of a burning house, her long extended arm holding a lamp, while the third woman appears trapped in the burning building,screaming in fear and horror. All their faces are distorted in agony. Eyes are dislocated. Mouths are open. Tongues are shaped like daggers.
ある著名な美術評論家は次のように書いています。白黒で表現された一面モノクロームのキャンバスには人間のような目を持った闘牛の頭、その下には空爆の犠牲となった子供を抱えて泣き叫ぶ母親、狂ったように叫ぶ馬、天を仰ぎ救いを求める者など、逃げ惑い苦しみ叫ぶ人々や動物の様子が描かれている。左下で倒れている人物はピカソ自身であるという。なお闘牛や馬が意味するものとしては、牛をファシズム、馬を抑圧された人民とする解釈や、牛を人民先生、馬をフランコ主義とする解釈などもあるようだと。ビデオダイアリー December 14th, 2020 by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan。 ビデオ日誌2020年12月14日、林博史です。おはようございます。神の証明ですよね。で、その神の存在を証明する物的証拠は何かというとですね、つまりはパブロ・ピカソの書いたゲルニカということになります。え？というふうに思われるかもしれません。あるいは中にはですね、あるいは多くの方はですね、神なんて存在しないって考えておられるわけです。と同時に、神の存在を証明する物的証拠などあるはずがないじゃないかというふうに考えておられるわけですが、神の存在を証明する物的証拠があります。それがですね、今ご覧いただいているパブロ・ピカソの描いたゲルニカということになります。一応この絵は戦場のゲルニカの惨状を描いた絵ということになっています。またそのように解釈されています。
が本当にそうでしょうかということなんですね。でこのゲルニカの左の下にはですね、まあ、尻尾を持ったラミア、下半身大蛇のラミアが描かれています。そして同じ絵をですね、ダヴィンチが描いてますね。民画岩窟の聖母ルブール版です。この中心に描かれている、まあ、この女性はですねラミア、下半身大蛇のラミアです。でその両者と言いますかね、その尻尾を見比べていただきたいんですけども、左は横向き、右は縦向きに尻尾が描かれていますけども同じ形なんですよね。はい、見比べてみてください。で左のゲルニカにですねこのような人物が描かれている、すなわち下半身大蛇のラミアが描かれていると発見したのは2012年以後の私林宏樹でと、同時に右のですね岩窟の聖母の中に描かれているこの女性がですね下半身大蛇のラミアであることもことをですね発見したのも2012年以後の私林宏樹です。パブリフィカスについて言えばですね、これがラミアであることは知る由もなかったと思います。と同時に右のですねこの絵の中にラミアが描かれているということはですね、当時の、まあ、神と人間の間を行き来した人間、あるいは半身半人だったかもしれませんけども、その名前がですねレオナルド・ダ・ヴィンチなる人物が知る由もなかった事実ということになるわけです。がしかしこうした事実がここで一致するわけですね。なおかつマリアというのはラミアのアナグラムということになるわけです。あるいはラミアがマリアのアナグラムであったかもしれません。 L と R の違いは音の違いということだけですよね。まあ大きな問題ではないということです。これはイタリアの研究者の方にそのような証言をいただいています。ともかくもマリアイコールラミアがこうして描かれているということですね。でダ・ヴィンチなる人物が描いたと言われている絵はですね、それは1500年のいわゆる、まあ、紀元後1500年前後のですね、カイン・キリストの描いた絵ということになるわけです。その証明もきちんとしてきました。となるとそれから、まあ、約400年後ですね、1937年にパブロ・ピカソは左のゲルニカを描くわけですけども、同じ画家がですねこのように存在したということになるわけです。じゃあその画家は誰かと言いますと、カイン・キリストということになるわけです。でもう一度このパブロ・ピカソの描いたゲルニカを見てください。今度はこの中央の人物に注意してください。馬に、まあ、なってますかね、上から押さえつけられて仰向けに倒れている人物が描かれています。この構図と言いますか、同じ人物をやはりダ・ヴィンチがですねゲルニカの、まあゲルニカじゃません、上のですねアンゲルの戦いの中に描いています。下はゲルニカです、上はアンゲルの戦いです。ここでも上でもですねアンゲルの戦いの中でも馬に踏みつけられて頭から血を流している人物が描かれています。ではこの人物は誰かと言いますと、向かって左側の手の甲に聖痕があります。で下のパブロ・ピカソのこの人物にもですね、左手の手のひらの中に五芒星が描かれています。つまりこのような形でパブロ・ピカソはですねゲルニカの中に、まあ、その人物を描き、そして左手ですよね、手のひらを上に向けてますけども、向かって左側の手のひらにもですね五芒星が描かれています。つまりこれが聖痕だというわけです。構図が全く同じです。つまりここに描かれているのはですね十字架にかけられて処刑された、つまり替え玉の人物ということになるわけです。本物のシャマーシュイエスはですねそれ以前に殺されています。今聖痕を皆さんに比較していただいています。アンゲルの上が、右上がですねアンゲルの戦いの人物の手に書かれている聖痕です。これは森本聡さんという方が発見してくださいました。そして右下はですねパブロ・ピカソの手のひらに書かれている聖痕ということになります。そしてもう一人右の人物に注意してください。右の下の人物ですね、これはパブ・ピカソのゲルニカの中に書かれた右下の人物ということになります。そして上がですね一応レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いた一応セントジュロームの絵ということになっている絵です。これはセントジュロームではありません、神カイン・キリストということになります。でこのポーズが全く同じなんですね。注意深くご覧ください。同じなんですね。一見上の人物の右足がですね立っているように見えますけども、右足は後方にずっと流れています。今白で示しました。全く同じ人物をですね
パブロ・ピカソがゲルニカの中に描いているということです。こうしてレオナルド・ダ・ヴィンチの絵とパブロ・ピカソの絵がつながるということですね。薄い髪の毛、それから手にはですね、両方とも石を持っています。あのゲルニカの方はですね、写本によっては描いてないのもありますけども、注意深くご覧ください。5本指は別に描いてあります。なあち石で一致するわけです。こうした事実もですね、2012年以後の私林氏が全て発見したことです。なあち、まあ、ダヴィンチもそんな説明はしてませんし、パブロ・ピカソもそんなこと知る由もなかったと思います。こうして上の絵とですね、下の絵がつながったということです。そしてダヴィンチの絵というのはですね、まさにメッセージ、神々から、いわゆるカイン・キリストからのメッセージということになります。そして同じ構図の絵をですね、実はパブロ・ピカソが1937年に描いていたということです。もちろんパブロ・ピカソはこの絵がですね、何の絵であるかわからないまま世に発表してしまったということになります。神はですね、いちいちこれは 何なんだよという説明はしないわけです。はい、それについてはまた別のところで論じましたので、まあ、今日は先へ進みますけども、要するに、まあ、このようにこの3箇所を取っただけでもですね、上がレオナルド・ダ・ヴィンチの描いた絵ということになっています。下もパブロ・ピカソが描いた絵ということになっています。こうして絵画が一致しているということですね。ということは1937年ですね、下の絵が描かれたのが今から今約80年前ですよ。80年前にこのような絵をですね、カイン・キリストは、まあ、人間パブロ・ピカソに描き与えたか、描き方を教えたか、あるいは構造を教えたか、それはいろいろに考えられますけども、要するに、まあ、パブロ・ピカソはこの絵について言えばですね、ただの操り人形であったに過ぎないということになるわけです。で、左がですね、私が以前はマルドックと判断してましたけど、この人物こそがですね、カイン・キリストです。アダムの息子のカインです。このカインはですね、弟のアベルを殺したがゆえにですね、深い悔恨の念と言いますかね、罪を犯し、それゆえに懺悔に懺悔を重ね、自分の胸に石を当てて苦しみ苦しみ悩み、そしてそれを乗り越えたと言いますかね、それを神に認められたと言いますか、アダムの息子ではあったんですけども、神の地位を与えられたということになります。そして人間の救済者となったわけですね。つまりそれだけ深い罪を乗り越えたと言いますかね、負ったがゆえに、このカイン・キリストはですね、人間私たち一人一人の奥深いところにある罪というものがどういうものであるかということを理解できる神になった、つまり懐が底なしに深い神になったということになるわけです。なわち救世主としてふさわしい神になったということになります。まあ、カインイコールキリスト、キリストイコールカインということになるわけです。それを表したのがカシノの戦いですね。何度も言いましたけども、775027はキリストは聖書というところのカインと、まあ、解読しました。つまりこの人物こそがですね、救世主ということになるわけです。もう一人その上位にマルドックという神がいます。そのマルドックは、まあ、殺された延期エアプロメテウスの直系の息子となるわけです。そしてその直系の息子がですね、まあ、ある意味で二人三脚イエスの立場を現在守っているということになります。最後にもう一度復習しておいてください。左がパブロ・ピカソの描いたその人物の尻尾です。そして右がですね、ダヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母の中に描かれている下半身大蛇の、まあ、女性ですよね、の尻尾と比較してみてください。形が全く同じなんですね。どうしてこんなことができたかというと、作家が一人であったということになるわけです。なあちこれらの絵を描いたのは、これらの画家たちをですね、指揮指導し、あるいは、まあ、教えた与えたもう一人の神、すなわちカイン・キリストということになるわけです。つまりこのような形でカイン・キリストは今から500年前のルネサンスの時代にも存在したし、それから今から80年前の、まあ、このルネサンス、まあ、あのパブロ・ピカソの時代に存在したということになるわけです。80年です。遠い昔のように考える人がいらっしゃるかもしれませんけれども、たったの80年ですからね。私が生まれる7年前ですからね。はい、ということで、まあ、神の証明をこのような形でしてみました。皆さん、カイン・キリスト、救世主カインは今の今もこの地球上に存在するということです。これが神の証明ということになります。お疑いの方は何度もこの動画を見てご自身で
判断してください。バイ。